こんにちは。フィギュアスケート宇野昌磨選手の世界一美しいスピントップ3についてお話の方をしていきます。宇野選手のスピンの素晴らしさは氷との一体感なんですね。宇野選手が先か氷が先かというね、そういった感じの、感想っていうのは僕はありました。氷に溶け込んでいると言っても良いと思います。で、普通このポジションが綺麗な人もいっぱいいます。で、高速で回る人もいっぱいいます。なんだけども、宇野選手はそれだけじゃなくて、もちろん高速で回る、ポジションが美しいっていうのもそうなんですけど、それだけじゃなくて、今言ったように氷に溶け込んでいると思うくらい、宇野選手が先か氷が先かっていうところが素晴らしいというふうにも思うわけですね。氷にこうくっついてるかのような、そういうスピンなんですね。で、これクロススピン見せてますけれども、2つ目の素晴らしいところとして、このクロスをしているスピンの美しさっていうのは非常に際立ってます。クロスをしたりとか、バリエーションを変えるとスピードが落ちてしまうんですが、宇野選手はポジションが落ちない、あ、失礼、ポジションを変えてもスピードが落ちなかったりして、さらに加速していく点も素晴らしいと思います。で、ちょっと画像では分かりづらいんですが、つま先が綺麗に伸びているんですね。ちょっとこれはクロススピンなんで、つま先が伸びてませんけども、キャメルスピンとかを見ると、つま先が綺麗に伸びていたりして、これも素晴らしいというふうにも思います。宇野選手はですね、このようにジャンプだけではなくて、美しく、そして氷との折り合い、調和の取れた素晴らしいスピンで世界を魅了してくれるっていうところがあるわけなんですね。パイオニアスピナーとしても語られると。つまり新しいスピンを構築している。クロススピンでも、例えば、左足が軸になった、これ右足が軸なんでちょっと違いますけれども、違う、左足が軸になったクロススピンもできたりするんですね。そういった意味で、それは宇野選手が、初めてやったというか、最近の中ではあまりやらなかった選手が多くて、宇野選手は本当に長い時間ね、長時間、ずっとこう競技生活の長い、間、この左足を軸にしたクロススピンもやってるんで、そういった意味で、新しい、4回転フリップもそうですけれども、パイオニアとして、すごいこの、新しい、先駆者として新しい技を作ってくれるといった、選手だなというふうにも思います。今言ったようにクロス系のスピンが美しくて、これアップライト、立ち上がったままのクロススピンをやってるんですけども、こちらの、ちょっと座った感じで、これ非基本姿勢っていうんですが、非基本姿勢と、座った、座った感じと立った状態の真ん中あたりのことを非基本姿勢って言いますけれども、この非基本姿勢でのクロススピンも美しいなっていうふうにも思って、とりあえずこの足をクロスさせているスピンっていうのが、これがですね、氷との一体感を感じる、ひとときなんじゃないかなっていうふうにも思います。とにかく宇野選手の素晴らしさは、氷との一体感、それが素晴らしいので、このクロススピン、これを見ていただけると、特にですね、フリースケーティング、ショートプログラムもそうですけれども、一番最後のスピン、一番最後のスピンでクロススピン、こちらですね、多分これ一番最後のスピンだと思いますが、こういったクロスのスピンをやるので、この速度、回転速度といい、そしてこのポジションの美しさといい、加速度といいですね、氷と小野くんが一体となっているスピンになってますので、ぜひね、注目してみるといいと思いますね。いろんなスピンがありまして、スピンも、このアップライトと言われるスピンや、キャメル、ラクダという、スピンですけども、この平行になるスピンとかね、シットスピン、ちょっとこれシットスピンじゃありませんけども、座ったまま行うスピンや、女子がよくやっている、背中を反らすレイバックスピンがあったり、いろんなスピンがありますけれども、宇野選手も新しい、男子の、スピンとして、そのかっこいい、スピンをやってくれるというふうにも思いましたね。では一番最後ですけれども、新しいフライングスピンの開発、ちょっとこれ難しいんですが、スピンは、試合では3つ入れなければいけません。で、そのうちの1つは、同じ姿勢で足を変えるスピンですね。これはショートプログラムに関してお話ししてます。フリーはちょっと複雑ですけれども、どっちもフリーもショートも3つっていう点は変わりませんが、ショートで分かりやすく話すとですね、ショートプログラムでお話ししたいですけれども、ショートでは3つのスピンのうち1つは足を変えるんだけども、同じ種類のスピンで足を変えるスピンと、コンビネーションスピン、つまり今言ったようなキャメルとかシットとかレイバックとか、いろんな形をやって、足を変えるスピンですね。これコンビネーションスピン、足換えのコンビネーションスピンをやらなければいけないんですけど、あともう一つにフライングスピン、フライングをしてスピンをするスピンが、スピンを、回転をするスピンがあるんですけども、その3つがあるんですが、実はですね、フライングスピンっていうのは、フライングした後に、ショートプログラムでは足を変えちゃいけないんですよ。
まあ、もちろんフリーではいろいろ複雑なフライングコンビネーションスピンとかもできますからあれですけれども、分かりやすくお話ししますと、ショートプログラムではフライングコンビネーションスピンってやっちゃいけないんですね。なんですけれども、宇野選手はフライングスピンを3つのうち2つやってるんです。はい、皆さんもこれも気づかれた方いませんですよ、ですかね。実はですね、このフライングスピンを2つやったら、もう1つのスピン、フライングスピンの2つ目の1つの方が0点になってしまうはずなんですけれども、それは0点にならないんです。なぜかって言ったら、小野選手はこのフライングをした後にすぐに足を変えている。つまり、どういうことかと言いますと、荒川静香さんがトリノオリンピックでイナバウアーをやったことがありますけれども、このイナバウアーは得点に反映されるとか、ね、技術云々の非常に、ね、この物理を、ね、醸した技だったかと思いますけれども、それと同じようにですね、宇野選手はスピン中に、なんていうのかな、別にそれやんなくてもいいじゃんっていうことをしてるんですよ。これが素晴らしい。別にやんなくてもいいじゃんっていうのが、このフライングバタフライの姿勢、これバタフライなんですね。バタフライ。バタフライコンビネーションスピンと思わせておいて、コンビネーションスピンをする点が素晴らしい。ちょっとね、これは動画でお話ししなければ分かりづらいんですが、とりあえず今言ったように、それ別にやんなくてもいいじゃんっていう技をあえて付け加えてるんですね、スピンに。だからフライングに見せかけて、実はですね、コンビネーションスピンになって、すぐ足を変えるんですよ。まあ、これがですね、宇野選手が作り出した新しい、スピンの技になるんですね。はい、まあ、これ多分宇野選手しかやってないと思います。はい、特にですね、こう一番最後のスピンがそのような形になることが多いので、これぜひね、注目してみるといいと思います。はい、今言ったような話ですね、ここはね。はい、という感じですね。だから、まあ今言ったように宇野選手はパイオニアスピナーとして、今言ったこのフライングスピンと見せかけて、それは荒川静香さんのイナバウアーと同じ位置づけ、美しい、まあただ単に普通に入るんじゃなくて、美しい形で入った方がやっぱり見栄えもいいし、GOE の点では上がったりもするんですが、基礎点ではね、関係ないんですよ、基礎点。基本となる点数は変わらないんだけれども、 GOE、技の出来栄え点を上げるための、工夫として、こうバタフライと思わせつつ、コンビネーションスピンっていうのをやったりしてるんで、まあ、そういった技がね、宇野選手には多いっていうところも魅力的だなっていうふうにも思いました。はい、まあ、それぞれね、いろんな魅力がね、宇野選手にもあるっていうところを、紹介の方をしていきました。はい、まあ、そんな感じです。まあ、パイオニアスピナー、パイオニアジャンパーとして4回転フリップも決めたりとか、まあ、今シーズンはちょっと苦しい時期も多かったんですけれども、またね、最後のチャレンジカップでもね、見事に演技をして戻してきたっていうのもありますので、次の、ね、試合に向けて、次のシーズンに向けて、また、どういうパフォーマンスで、ステファン・ランビエール氏とね、行くのかっていうところを注目してみるといいと思います。とにかく、ね、スピンが美しいっていうのは、おそらく世界一の美しいスピンかなっていうふうにも思うので、まあ、そのスピンを中心に、ジャンプもね、やっていけたら、美しく、ね、決めていけたらいいのかなというふうにも思いました。はい、それではね、今日は宇野選手の、世界一美しいスピン、まあ、特にクロススピンですね。クロススピンはめちゃくちゃ速い。それと今分かりづらいんですけども、氷と宇野選手どっちが先か迷ってしまうくらいの、印象を受ける、そういったスピンに注目しましょうといったようなお話をしていきました。今日はこれで以上になります。